こんにちは、MB サポートの管理人です。本日は、LED のキャンドルライトと、食材をご紹介します。こういう商品が売っているわけではなくて、キャンドルスティックと食材を合体させています。あ、そうそう、食材とは、ろうそくを立てる台のことを言います。グラナダテレビのシャーロック・ホームズの冒険、ボヘミアの醜聞という物語で使われていたので、私も欲しくなりました。こんな感じで、別々に購入しました。こちらは2011年に初めて購入した、イタリア製新鋳の食材です。当時は今よりも安く販売されていて、アッシュトレイやレタースタンド、靴べらなどシリーズ化されていました。あ、靴べらは別シリーズかな？通販はもちろん、ホームセンターなどでも販売されていました。こちらは2016年に購入した。あ、古いものいろいろカレンさんのとこでね。アメリカ製ピューターの食材です。真鍮製より一回り大きく、重量は倍の 400g です。状態の良いものなら34ドルくらいで取引されています。しかしですね、管理人はろうそくを使うために食材を購入したわけではありません。私は普段、ちょっと説明が難しくなるけど、電気を使っています。みんなそうだな。で、ろうそくに代わるものが、LED のキャンドルスティックになります。バンダイナムコグループの株式会社シーズが発売する、炎のスティックという商品です。規格が日本で国内生産なのか海外生産なのか不明ですが、1000円以内の商品なのに、まあ壊れないのです。これらのものは、1年後に電源を入れたら、おうおうにして反応しなくなるのですが、もう8年も使っています。これもホームセンターで購入しましたが、残念ながら今では購入できません。これが付属のアジャストシートです。食材のろうそく穴が大きい場合、本体にこれを巻いてサイズを調整します。ちょっとシェードを外します。ここが LED ね。スイッチは底部にあります。ポチッとな。ろうそくみたいな揺らぎがあるでしょ？いいね。テープを左に回すとロックが解除され、メカボックスを引き抜けます。アルカリ単4電池1本で、約40時間点灯するとあります。まあ40時間、点灯させたことはないけどね。あ、そうそう、アジャストシートの使い方です。食材のキャンドルホールが、本体より大きい場合は、アジャストシートを巻いて対応します。この食材は、ちょうどいいから不要だね。炎のスティックは、この真鍮製の食材と同時に購入しました。ピューター製は、ろうそく直径 2.3 センチまで対応していますが、真鍮製は2センチまでです。そうなのです。炎のスティックは大きすぎて、真鍮製の食材に入らないのです。だって店頭で確かめようがなかったんですもの。でもね、5年後に購入したピューター製の食材は、炎のスティックと相性がいいのです。まあ、これ撮影中に気がついたのですが。そしたら本体に戻し、テープを右に回してロックします。でね、本体のテープを切っちゃいました。メカボックスはそのままなので、問題ありませんだと思います。でもね、切ったら切ったで、今度は小さくなりすぎたのです。そこで、アジャストシートが役に立つわけです。サイズもぴったりで、これを本体に巻きます。アジャストシートは伸縮性があるので、抜けにくくなります。逆さまにしても、落ちないでしょ？ワトスンくん、問題解決だね。それでは、暗くしている LED ライトを見てみましょう。
あ、でも、この状態でも、かっこいいよね。まずは、撮影用の照明を落とします。次は、シーリングライトを常夜灯にします。最後に、机の上のピアノライトを消します。ごめん、撮影技術がないから、よくわからない映像になっちゃった。最後まで見てくれて、ありがとうございました。MB サポートでした。